帝国が将軍ドグジンなり。あまた遠方へ名を轟かせし師匠白虎、そなたが手傷を負ったと聞き、その御首もらわんと参上をつかまつった。またより無礼は承知、勝てば官軍、やった者勝ちは世の常と心得る。この千載一遇の好機、みすみす逃す手はないわ。我が功名の糧となり、我を称える歌となりて生きよう。はて、姿も随分と小さい。それに人間のわらしが助立ちとは。まあよい、いかに落ちぶれようとも白虎は白虎、我が剣の錆となれ。うん、見事なり。